では今回は、相対パスと絶対パスについて、勉強していきたいと思います。まず、パスというのはですね、それぞれの、パスというのも触れておきましょう。パスというのは、英語でですね、パスで道とか通り道とかそういった意味合いがあります。歩道とかそういったふうに使われることもありますが、道という意味合いですので、そこのファイルに行くまでの行き方というのを示す方法だと思っていただければと思います。それには相対パスと絶対パスという2種類の書き方があるということですね。まず相対、これは、相対というぐらいですので相対するものがあってということで、今いる場所を基準にして相手がどこにいるのか伝える書き方です。どういうことかというと、今いる場所にある他のファイルっていうのはそのままファイル名で指定される。そして今いる場所を基準にして場所のフォルダ、今このファイルがあるフォルダと同じところにあるファイル、これのことをですね、示す場合、つまり今このファイルがあるのと同じところにはフォルダがあって、その中にあるファイルというものを指定することがあったりしますね。そういう時には、フォルダ名スラッシュファイル名というふうに書かれることになります。そして今いる場所を基準にして、1階層上にあるファイルというのをドットドットスラッシュファイル名というふうに指定していきます。ということで、これも整理していくと、1階層上というのがドットドットスラッシュファイル名であるのに対し、これがもし2階層上になるのであれば、ドットドットスラッシュドットドットスラッシュファイル名というふうに繰り返されます。ポイントはこれで1階層上がれると、上に上がりたければこのドットドットスラッシュを1回書きなさいと、さらに上に上がりたければもう1回書きなさい、さらに上ならばということで繰り返していくということになります。ということで、これを繰り返していくことによって、何階層も上に戻って、さらにそこのフォルダ名の中のフォルダ名の中のというような形でですね、どんどん書いていけば、相対的に、ありとあらゆる場所を指定していくことができるようになります。それに対して絶対パスというのはですね、相手がどこにいるのかを確実に伝える書き方。これは URL。に相当するものですね。このように書いていくことができます。住所でも道案内の仕方というのは2種類あると思います。住所で伝えるやり方というのがこの絶対パスです。どこからたどり着こうとしても住所が分かっていれば確実にたどり着けます。ただですね、例えばここを出て右に出たら最初の角を左に曲がった先にありますというような指定をされた場合、そういう道案内を受けた場合には、今いる場所がどこなのかによってたどり着く場所が変わってきてしまう。それは皆さんイメージすぐできるのではないでしょうか。それと同じようにして、その今の、今いる場所を基準にした道案内、それが相対パス。そうではなくて、根本的にどこにあるのかというのを示してくれているのが絶対パスという考え方です。さあ、これ具体的に見ていきましょう。アンカータグを利用して説明をしていきます。今回はですね、3つのファイルを用意しています。このようにインデックスとテストとサブというそれぞれの HTML です。これがどのようにファイルが構成されているかというと、このような感じになっています。HTML というフォルダの中にインデックスとテストが同じところにあって、トライというフォルダの下にサブという HTML があります。この3つのファイルをそれぞれ行ったり来たりできるようにしてみたいと思います。まずインデックスから見てみると、このようにこのページはインデックスです。テストとサブのアンカータグが用意されています。ではこのインデックスから見ていきましょう。インデックスで、テストサブに飛ぶための、相対パスの書き方を今回は紹介していきましょう。相対パス、テストのファイルはインデックスと同じところにありますので、
先ほどの例に戻って同じ場所、今いる場所にある他のファイルは単純にファイル名でしたということから、ここにはテスト .html というふうに書けばいいということになります。そしてサブというのは、トライというフォルダの下のサブにありました。インデックスと同じところにあるトライの下のサブですので、今いる場所のフォルダですね。ですのでサブというフォルダの中にある、トライというフォルダの中にあるサブというフォルダで、ファイルですということから、トライというフォルダの中にあるスラッシュを書いてサブ .html というふうにしてみましょう。ではこれで見てみます。これを更新して見てみましょう。テストをクリックしたらこのようになりましたね。テキスト、ここでテキストというふうに打ち間違っているので開けないので、これをもう一回直して保存して、これ戻って再更新します。そして読み込んだらこのページはテストですというふうになりました。テストに行くことができました。一旦戻って、そして今度はサブをクリックするとサブに飛ぶことができています。これでそれぞれ完了したということになりますね。今度はテストから見てみましょう。テストからインデックスとサブへのリンクを貼ります。テストからインデックスとサブ、インデックスはまた同じところにありましたので、インデックス .html、 そしてサブはインデックスと同じように見てあげると、同じところにあるトライというフォルダの下のサブ .html ということになりますので、このように書いてあげましょう。そしてこのテストのページを更新してインデックスをクリックしたらインデックスに戻りました。そして同じくサブをクリックすればサブに行くことができました。では今度はサブから見てみましょう。サブからインデックスとテストに戻らなければいけません。インデックスは一つ上の階層ですので、ドットドットスラッシュが登場します。インデックスドット html というふうに書いてあげることになるわけです。同じようにしてドットドットスラッシュで一つ上の階層に上がってあげて、テストドット html というふうに打ってあげましょう。そしてこれを更新してインデックスになりました。サブに進んでテストを押すとテストに行けるようになりました。これでそれぞれのファイルを行ったり来たりできるようになりました。このようにして相対パスを使うことで、このフォルダごと移転させた時、このフォルダを誰か他の人に渡した、あるいは他のサーバーに移したとしても、ここの関係性さえ変わっていなければ、どんな場所でもこのファイルの行き来を再現させることができるようになります。この書き方が相対パスのメリットです。ですので、よくプログラミングではテスト環境と本番環境が違う際に、この、相対パスを使われることがありますので、ぜひこの書き方もしっかり覚えておいてください。というわけで今回は相対パスと絶対パスについて勉強しました。